みんながいてこそ今の私があるんだ。殿、この戦い絶対に勝つぞ。殿の天下取りお手伝いします。わわ、やめなさいってば。さてと、今日も派手に行くわよ。参りますよ。さあ合戦ですね。ちょ、あんたどこ触ってんだい。さて、ちゃっちゃと片付けるか。一生懸命頑張るのです。そんなことされたらドキビいちゃいますよ。恋とは障害があればあるほど燃えるもの。邪魔だ、ドッ邪魔だ、ドッ邪魔だ、ドッ邪魔だ、ドキ上がれ。恋も尽きれ。愛し合う二人、愛し合う二人ならば、この試練をきっと乗り越えられます。愛し合う二人ならば、この試練をきっと、愛し合う二人ならば、この試練をきっと乗り越えられます。これが果たし合いですね。ちゃんと頭を使わなきゃ。いい波が来そうだね。おら、どっからでもかかってきな。いい波が来そうだね。愛し合う二人ならこの試練をきっと乗り越えられます。ちゃんと頭を使わなきゃ、ちゃんと頭を使わなきゃ。防御が、つまりそこが弱点。水さえなければ、水さえなければ、水さえなければ、こっちに来ないで。いつだって、いつだって油断はしませんよ。これが果たし合いですね。おら、どっか、いい波が来そうだね。よし、反撃ののろしを上げろ。こっからが本番だ。これが果たし合いですね。これで終わりです。命だけは助けてあげますから、早く帰ってください。五代三条です。よろしくお願いします。表現としての太鼓は初めてですが、雨を乞う太鼓と違い、自らの命を燃やしているような心地がしていいですね。ぜひとも習得して演武の頂きへ。あっ。